まりはないです。こうしなきゃいけないとかっていうのはないんで、なるべく隙間がないようには考えながら積んでますけど、
とりあえず櫛が作れるようになるのが、大体昔は10年っていうふうに言われてましたけど、私の場合は子どもの頃から仕事の工程は分かってましたから、普通の人よりは早く覚えたんだと思うんですけど、一応うちの親父に人前で仕事してもいいよって言われたのが6年ですね。それからはずっとあれですね、終わらないですよね。ずっと修行みたいなもんなんで。
少しもツヤが出てくるんですよ、これで。